皆様、こんばんは。雨漏り修理、屋根修理、雨どい修理は HPS にお任せください。私の会社は、雨漏り修理、屋根修理、雨どい修理に特化した会社でございます。ですから、他社さんが、お客様に呼ばれて、雨漏りの調査に行って、1日かけて、発見できなかった雨漏りの原因をですね、私の会社が、現場に行ってですね、1時間程度でその雨漏りの原因を散水試験で発見した、そんな現場もありました。ですからまず一つ、雨漏りが早く治る。これが一つ強みでございます。また私の会社は営業をかけて仕事を取って下請け業者に投げて、そしてマージンを跳ねる会社ではなく、自社で施工する施工店でございます。ですから、金額面でも大きなリフォーム会社、大きな建設会社さんよりですね、適正な価格でお客様にそういったサービスを提供できる。こちらも強みでございます。もし皆様のご自宅が雨漏りになってしまった際はですね、ぜひ一本 HPS にお電話ください。私が、トラックで皆様のお宅に駆けつけます。よろしくお願いいたします。